皆さんこんにちは、高橋翔です。さてね、今10月16日、今日はこれ2本目です。もうね、時間は夜11時また頃です。今日も遅いですね。いよいよですね、もう12日後に迫ってきましたということで、僕のこともだいぶ知ってもらっているんで、もうどんどん公約とか、やろうとしていることをバシバシ話していきます。はい、さて今回僕の方で、結構ですね、この4年5年ぐらいこう動いている中で、県内、福島県内にある金融機関、いろいろあります。福島県って非常にですね、他県の銀行とも結構あるんですよ、福島県って。でそれはですね、その各県、他の県、他県の、金融機関のお得意さんの、法人とかが、工場とかがね、氷山とかそういう工業地点に置いてあって、そのためだけの、支店を置いてたりするんですね、金融機関が。そんな形で、福島県内の金融、銀行、皆さん、銀行って、どういう役割を果たしているか知ってますよね。なんとなくよく、何ですか、ATM とかでお金を下ろしに行くとか、給料を下ろしに行くとか、分かります。と振り込み。でも、実際銀行のお仕事っていうのは、地域の人からお金を集める。さらにその集めたお金を地域の企業に貸し付ける。これが大前提のビジネスモデルなんです。これが成り立たなければ、その預けてるお金に利子をつけられません。要は、皆さんが預けたお金は銀行が他の企業に貸し付け、企業にここから単純にですね、分かりやすく言うと大体、3%ぐらい借りたお金の 3% とかを利子をつけて企業は銀行に返します。でさらに、一般人が、普通に銀行は ATM を預けるじゃないですか。でそうすると銀行はここから、0.001 とか、パーとか、なんとかね、ゼロ金利なんでつけますよね。実際ここの差額が利益なんですね、銀行の。すごいですね。もう全然違いますよね。今、民間の企業に貸し付けて大体 3% ぐらいです、平均で。もっとその企業の信用度によってはここが高かったりするんですけど、これでようやく銀行っていうのは今まであんだけの支店と人材を雇っていました。そしてちゃんと儲かるいい仕事だったんですね。なんだけども今この企業がそもそも、福島県内減っています。お金を借りてくれる企業がありません。だからこの 3% のお金が入ってこないんですよ、銀行に。ここにでそうなってくるとこの人たち預けまくってるじゃないですか。例えば今福島県の人は、高齢者が多いです。そうすると年金、これね全然使われずに溜まっていく一方だったりするんです。下手するとどんどん預金が預けられていく。でも銀行の立場からしたらこれ利子つけないといけない。だからここにいっぱいお金がこう溜まっちゃってるんですね。溜まっちゃってる。溜まったままから本来銀行は持ち続けているとどんどん目減りしてくるんです。もうお金がこうやって出ていっちゃうんで、早く貸したい。でも貸せない理由がある。企業はこれが例えばベンチャー企業、新興企業っていうのがあるんですけど、これベンチャーというものは非常に、潰れやすい。よくある多産多死です。多く生まれるけども、やっぱり多く死んじゃう。こういうことなんです。なんでこんな企業にお金を貸したら、返ってこない可能性、リスクが高いじゃないですか。でも、このベンチャー企業、成長するのに大量のお金が必要です。人を雇用するにもお金が必要です。さまざまなものを作ったり、サービスを提供するのにお金が必要なんです。だから大量にお金を借りたい。じゃあ、有料な企業に貸せばいいかというとそうでもない。有料な企業はもう安定しちゃっているんで、お金そんないらないんです。できれば借りたくない。お付き合いで貸して借りてあげる。その程度。そうすると、やっぱりここ資金ニーズ、お金欲しいよって言ってるのはここなんです。ここが成長したら大企業になります。もしかしたら。当然多くまで多く死んで、例えば100社中100社あったとしても99は死んでしまうかもしれない、潰れちゃう。だから 99% が焦げついちゃう可能性があるんですよ。入ってこないお金として。これを焦げついたら困りますよね。だってみんなから預かっている大切なお金ですから。それ貸し付けて失敗しちゃったらなくなっちゃう。なんでただこの1社がどうにか成功してくれたらこれはね、とても大きいんです。でも銀行っていうのはこういう博打みたいな商売やらないんです。でもこれから福島県に必要なのはここなんです。新しい産業、新しい仕事を作ってくるのはこのベンチャー企業なんです。この企業を、作る人たちを世の中ではこう起業家って言いますね。
起業家、起こす業、これをやる人たちをどんどん育てたり呼んでこなきゃいけない。福島県はもうこの先未来がありません。なので実際はこの人たちを大事にする、この人たちを生み出すとか、来てくれた起業家を育てる。なのでこの人たちのアイデアをどんどん形にする必要があります。そんな時に、銀行が実を求めないと言っているようでは、福島県ではじゃあ誰がこのベンチャーを育てるんですか。未来の福島の、事業は誰が作るんですか。なのでそこで出てくるのが先ほども申しました、県です。僕はここを言っています。僕の政策の中で言うのは、この県がいかにこの銀行と手を組んで支援をしていくか。要は県がお金を直接貸し付けることはできません、ね、そんなノウハウもありませんし、そういう用途のお金はございません。あっても補助金です。補助金っていうのはあくまで補助なんで、メインとなるベースの元金、元金が必要なんです。その元金もすらもやっぱり借りているのが調達する必要だと。そういう時にやっぱここで協定をちゃんと結んでおくと。やはり地域の未来を考えたら、銀行としてもここが大企業に来てくれた方が安定的に安心して金を貸し付けられる場所になるかもしれない。県としてだって、地域に雇用も埋めて、そういう魅力ある企業が出てくれば、そこで働きたい若者も増える、居残ってくれる若者がっていうことで、みんなメリットがあるんです。だからここをちゃんと県が調整をすると、調整役として銀行さん、ね、そこの部分がね、ちゃんとこううまくベンチャーさんと仲良くやってくださいと。当然大企業さんとのお付き合いも大事ですけども、大企業さんたちだっていつ、どうなるか分かりません、この時代。なので今のうち、今はまだ大企業あるなんだけど、10年後20年後分かんない、約束されてない。だから今からこのベンチャーというこの種を育てて、しかも大量にする、大量に育てて、その中で死んでしまうのはもう仕方ない。だから、その中で生き残ってくれるところを大事にしていきましょう、最終的に。で、この死んでしまう会社、この死んでしまったという経験がこの起業家たちには大事です。起業家の方は何度でも立ち上がります。ちゃんと支援さえすれば。この人たちはアイデアを持って思考能力もあるチャレンジャーです。この人たちにちゃんともう一回2度3度チャレンジをさせてあげてください。そのために、銀行は1回の失敗でもうお金を貸しません、渡しませんと言わずに、ちゃんとそこは県と連携を結んで、1回失敗したんですねと。じゃああなたは1回失敗した分だけ同じ失敗はしない、失敗する、率が減るわけです。成功に一歩近づくんですね。この考えが大事なんです。この考えが今までの行政と銀行とは金融機関にはなかった。これが僕は、民間の経営者側の視点としてはこの視点を入れていきたい。この部分を、導入していくことによって、起業家はですね、福島県は非常に起業がしやすい場所である、いい土地である、そこが考えられる。そうすればベンチャー企業はどんどん集まってくる。今だと、東京ね、東京の渋谷あたりはとてもね、この20年ほど盛り上がっております。当然そうですよね。ここはやっぱ人ももともと集まりやすい場所です。ここで行けば、アイデアがあれば、若くてもお金が調達できてチャレンジができる、はっきり成功するのは分かんないんですよ。だから逆に成功率が低い分だけ多く貼るんです。これもう100社とか貼っとかないと、もう逆に1社2社で貼っちゃうと両方とも潰れちゃうから、なんでそういう形で、ノウハウをどんどん県としても銀行としても持っていけば次につながるんです。そういうところです。さて最後これ締めますけども、この部分、県、銀行、企業、ここがしっかり連携する上でさらに必要なこと、さらにですね、地域には大学があります。大学にはさまざまなノウハウや、情報が入っています。よりベンチャー企業が成功するためにとか、新しい産業として発展するためには、ここで培われているさまざまな実験とかそういうデータを共有することが大事です。なので、産業、科学、大学、金融機関、これが4つが全部連携する仕組みが必要です。その調整役が県です。僕はこの県の連携のプロセスを作っていきます。そんな私で今回は、この県の、仕事として一応大事なことをお伝えしました。以上、今回はここまで。高橋翔でした。お疲れ様でした。